秋篠宮ご夫妻は去年の台風19号で被害を受けた福島県の伊達市の農家を見舞い、浸水被害を受けた阿武隈川周辺の柿や桃の果樹園の被災状況を視察されました。ご夫妻は農家に対し、今回の台風被害にお見舞い申し上げます。来年の桃は大丈夫なのですかなどと話されたということです。